はいはい、今日も元気にお客さん運ぶよ。今日はどんな線路を走るのかな。いろいろ見えるね。いろいろ見ずに僕を見て、お仕事頑張る僕を見て、汽笛も鳴らせるんだぞ。あ、分岐通り過ぎちゃったね。こっちでよかったのかな。あ、なんかすごい橋があるよ。水たまり。いやこれは池と呼ぶのか。いや水たまり。なんかすごい段差もあるね。なかなかいい景色だぞ。またまた分岐やね。めちゃ分岐だらけやね。あ、なんか今誰か走ってなかった。誰なの。クソ見失ったよ。今度はカーブやね。こんなところちょろい。あんなとこにハロルドいる。空飛ぶの楽しそうだね。いつか飛んでみたいね。あ、さっき走ってた人かな。誰かな。あ、ゲームズだね。なんだ。つまらんの。つまらんとはなんだね。あ、今度は赤い橋来たよ。何渡らないの。渡りたかったのに。そうこうしてるうちに駅着いたよ。お客さん喜ぶよ。さあ乗り降りしなさいお客さん。さあ着きますよ。到着。あ、この先はトンネルだね。ちょっと怖いやつだね。ドキドキ。ちょっと暗くない？なんも出てこないでね。急げ。あ、なんじゃこりゃ。こんなところに駅なの？誰もこんなとこで乗せたくねえ。またトンネルね。迷われ。出たー。これまたすごいとこ来たぞ。赤い橋だぞ。いやなんでやねーん。橋途中で切れとるやんけー。もう止まれんし突っ込むぞー。おりゃー。終わったー。おや？なんかうまいこと言ったよ。なんだ楽勝だったねー。もう、なんも怖くないねー。どうしよう、困ったよ。まあパーティー何してるのちゃま。いたた。こんなとこで何してるのさ。ごめん、ちょっと大変なんだ。僕の運んでたお荷物が逃げちゃったんだよ。もうパーシーしっかりしてよね。またハットかぶったおじちゃんに怒られるよ。ちなみに、お荷物はこんな感じのネズミさんなんだけどね。あなた話聞いてないね。僕は踏切の方探すから、トーマストンネルの方よろしくね。はい、僕も手伝うんですね。仕方ないな。まったくパーティーしとるがい荒いよね。みんなは真似したらあかんよ。おっと羽橋のとこに誰かいるね。ガールのみんなだね。ちょっと。皆さんこんにちは。ちよっとお尋ねしたいんですけど、こんな感じの真っ黒で、目の赤いネズミさん見なかったかな。それならさっき、トンネルの方に走って行ってたよ。あれネズミさんだったの？すっごいすばしっこかったよね。あれは虫だったよ。足いっぱいだったよ。やっぱりトンネルか。みんなありがとう。急いで探しに行くぞ。もう行っちゃった。あれがねネズミさんだったらいいね。さてトンネルに着いたぞ。どこ行ったかな？トンネルの中かな？トンネルの中結構暗くて怖いね。入ってみようかな。おいネズミさんいるの？怖いんだから早く出てきてよね。あれでいないな。どこ行ったのかな？いやー虫だー。足いっぱいある系の虫だー。無理です進めないです。気持ち悪いです。びっくらこいたー。いたー。発見しましたー。こんなとこにいたのかー。誰々君は、私に何か用かね。私は今、竜を手に入れて忙しいのだよ。ちよっと何言ってるかわかんないけど、パーシーが探してるから一緒に来てよ。本当に、そろそろ歩き疲れたし、誰か連れてってくれないかなって思ってたとこだったんだよ。助かる。よしトーマスくん頑張れ。ネズミの人使い荒いね。仕方ないから行くよ。足いっぱいのがいるの忘れてた。もうなんて日だ。トーマスさんとネズミさん見つけれたかな？踏切見に行こうかな。よし踏切に着いたよ。向こうから誰か来たよ。ちょっと見ててみようかな。誰が来るかな。これはヒロくんだね。黒いね。シクロかな。今度はゴーロンが来たよ。まあ早いね。お次はトーマス号か。今度は新幹線の小町くん来たよ。なんか、ネズミさんが傘からはみ出てきてるよ。パーシーが、やーねーじゃないよ。仕方ない追いかけよう。待ちなさいネズミさん。駅に着きましたよ皆さん。前の新幹線止まりなさい。パーシーぶつかってる。あれごめん。ほら早く一緒に帰るよ。早くしないとハットかぶったおじさんに怒られるんだよ。仕方ないなー。乗って行ってあげるよ。
はあはあ、早く出発しておくれ。なんだこのネズミ、僕並みにマイペースだね。まあいいか。はあはあ、走れ走れ。トーマスらさんとネズミさん、捕まえてくれたかな？もう帰ってきてるかな？お、いたいた。お疲れっすトーマスさん。お疲れっすじゃないわ。トンネル大変だったんだからね。あ、そうだそんなことより、ネズミさん見つかったの？つわものがネズミさんと連れてきましたよ。ほらこの通り。ご苦労ご苦労。やネズミさん僕の傘に乗ろうね。よーし、これでハットかぶった。おじちゃんに怒られなくて済むよ。さあ帰ろうと。いやいや僕たち、最初全部で3匹いたよね。これはパーシー怒られるやつだね。結局だね。チャンネル登録してね。このグッドボタンも押してくれると嬉しいな。